あ、おかえり。なあなあもうすぐ日付変わんのって分かってるそんなに仕事って忙しい毎日疲れた顔してなんか顔色も悪いしな前やったら楽しそうに仕事の話もしてくれてたのにさ今は全然楽しそうじゃないしいっつも考え事して思いつめた顔してるやろお前のそんな顔なんか見たくないねんで そこまで疲れる仕事やにやったらやめたええやんか。こんなん毎日続けてたらいつか倒れんで倒れたらどうすんのああ、疲れてるから先に寝かせてってまたそれほんまにそういうとこあるよな。そういうとこほんとイラッとするから直してくれへんせっかくこっちが心配して言うてんのに何なんその態度。 せっかく一緒にこうやって暮らしてんのに俺に何も話そうとせんやろお前って俺のこと全然考えてへんもしかして。俺ってお前にとってのなんなんただの同居人もしかしてただ一緒におるだけ残業って言いながらもしかして浮気でもしてる他の男と会ってんちゃうのあ、はあ。ほらそうやってさ自分の都合が悪くなったら黙って何も言わなくなんのって何なん一体。言いたいことあんのやったら言わなわからんで。 それとも本当に浮気してたん図星やったから黙ってんのえなんも泣くことないやん。うん、ごめんって、うん。ごめんな。俺がちょっと余裕なかったわ。悪かった。ほんまにごめん。 ほんんまにごめんな。俺何やってんねんやろなお前に怒ることなんか何もないのにでもさお前ここ最近毎日帰り遅かったやろ本当にこんな生活してたらいつかお前が倒れるんちゃうかって思ったらちょっと怖くなってさでもお前に対して何もしてやれへん自分が情けなくてさそれでちょっとイライラしてさ完全に八つ当たりになっちゃってほんまにごめんな 俺の不安を勝手ににお前に押し付けてたわ一番つらかったのはお前やのにな俺って自分のことしか考えてへんわほんまにごめんないやいやお前は何も悪くないやろやらなきゃいけないことやってるだけやろほんまにごめんなやつ当たりしてお前が仕事好きなんも知ってるしのめり込んでしまう性格なんも知ってるけど だから余計にに心配ななんねんなちゃんと体のこと考えてるかとかな最近はずーっと表情もなんか暗いしさなあなあ明日って仕事休むやろそれやったらさ何もせんと一日中寝といてうん仕事のこと考えんの禁止やから何も考えずに休むことだけ考える日にしようえ俺 俺も一緒に一日中寝なあかんの <laughs> うん分かった。別にそれでもええけど。じゃあ明日は2人でゴロゴロする日にしような。お腹すいたらお前の好きなもん頼んで一緒に食べようや。な。部屋散らかってても洗濯溜まっててもさ、一日ぐらいええやろほんまにのんびりしよ。う。ね浮気のことあー… まあ、こんなに忙しくて疲れてるお前が浮気なんかできるわけないっていうのは分かってるしうんそうやな知ってて言うたんよごめんなバカなこと言ってお前が浮気なんかするわけないよなうん寂しい思いさせてごめんねってそれはこっちのセリフやで一人にさせてごめんな一人で頑張らせてごめんなだから明日はさ 何も考えんといっぱいいっぱい二人で休すもな。